どうも、ピッチピッチーなテクタンと申します。ポケモン盾実況プレイパート47、始めていきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、ということで、ザマゼンタを捕まえる回、かな？ザマゼンタはホタテを穏やかな目で見つめている。本気のザマゼンタを捕まえるため、朽ちた盾を構えますか？家にしたらどうなるん？お前は帰れって？ごめん、返すよ。構える。わー、ちょっと待って。アラームが鳴った。びっくりした。ザマゼンタが現れた。穏やかじゃないやん、全然。顔、ザマゼンタの目が。本気の色に変わった。普通の盾。どうしよう、マスターボール。使っちゃう？なんか他に使いどころあるかなとか思ったりもするんよね。とりあえず穴掘ってみる？わあ。効果は今一つでそんだけ効いちゃうの？はめくだ。まあ1位。てか、ピカテウがさ、全然素早くないよね。なんていうか。ザマゼンタが素早すぎる。ビガビガー。あ、静電気ナイス。ビガビガー。捕まえやすくなったよ。逃げるってできるんや。これ捕まえへんっていう、そういう手段あるんかな。仮にね、まあないと思うけど、倒してしまった場合は、もう一回やり直します。紙クラフトとか効果抜群じゃない。ああ、残ったよかった。あ、なんか下がっちゃった。火炎放射。いや、効果抜群やろ。どうせ先に攻撃されてやられるから、ここで一回、ちょっと。ラブラブボール。あ、生物内ね。ハイパーボール、ドリームボール、マスターボール、モンスターボール。プレミアは関係ない。ヒールも関係ない。フレンドも関係ない。まあ、おとなしくハイパーボールちょっと投げてみるか。ほい！全然あかんやん。鉄壁。マジそこで鉄壁使う？それやったらちょっと攻撃しとけばよかったかな。あ、いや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 。で、ちょろーっと削って、なんかもっといい感じにする。あ。再び。何度でも挑戦するよ。体力調整が苦手。別に効果抜群の技をそんな使っていかんでもいいか。っていうことで、じゃあピカチュウは、でも10番ボルトバリバリしていこうかな。麻痺る可能性もあるしってことで。10万ボルトって麻痺ったっけ？エレキボールの方が良かったかな。麻痺れー。なんか効果にムラがあるね。あ、10万ボルト強いね、ピカチュウ。やっぱタイプ相性も合ってるからっていうのもあるよね。あ、ナイス！それですよ、それ、私が求めていたのは。まだちょっと、
解放射してもいいかな。急所当てちゃ嫌ですよ。鉄壁。後ろの東京タワーになんかペタペタ貼り付けてるみたいな感じになってる。あ、いいんじゃない？ちょっと使ってみる。なんかでもダメージゲージ赤の方がいい気もするんやけど。うい。次シャドーボールとかするか。お。ちょっと良かったで。シャドーボール。ん？何やった？何やった今の。そんなめちゃめちゃ食らわんといてよ。あ、いい。良い。良いではないか。いいぞ。いいぞ。いいぞ、いいぞ、いけるんじゃない？あ。いや、今すごいいい感じやったと思うんやけど。あ、まだ残ってるのか。よし。いいぞ、いいぞ、いけるぞ。おーおー、これは効果抜群。じゃあ今度は、モフモフちゃん出してみて。で、私はひたすらハイパーボールを投げるよ。頼む頼む頼む。一旦痺れてる。よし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 。チャンスだ。行くよ。投げるよ。お願い。頼む。許してたまセンターもこれで。許しがたいと。もうちょっとダメージ与えた方がいいの？なんかモフモフちゃんいい感じの技あるかな。なんかちょっとしか食らわせられなさそうな技とかあれば。あー倒れちゃった。いいんやけど。ちょっとザクマ行ってみる。なんか一発でやられそうやけど、それにしびれとったらちょっとダメージを削ることができるかもしれない。あ、じゃあ今一つのこれでちょっと削る感じで。あ、ナイスナイスナイス。ちょっと削れるんじゃない？ほんまにちょっとしか削れてへんやん。でもこのちょっとがいい感じかもしれない。たくまえ、これ別にハイパーホールでも捕まるんよね。モルちゃんの今一つの技がある。よしよし、しびれてくれへんかな。種マシンガンは威力25 55、これにしよう。お、素早いんや。いいよいいよ。あ、いい感じじゃない。体しびれてる。ナイスナイスナイスガオもう一回ぐらい当たったらなんかいい感じだった気もするけど。
つわものポケモン。確かにつわものだった。歴戦の勇者。石像のような姿で忘れられるほどの間、眠りについていたポケモン。犬っぽいからね。ポチ。ちょっと可愛く呼んであげよう。ボックスに送ります。朽ちた盾を持っていますが、どうしますか？持ち物として。そうか、持つことになるんか。姿を変えれるんかな、持ってたら。でもまあ、一緒に持って行ってください。ポチ、バイバイ。ふう。すっご！本当の王様に認められちゃった！頑張ったよ、マスターボール使わずに。あ。気高き戦いでした。真の王が誰か。そればかりにこだわっていた自分たちが恥ずかしい。えらい手のひら狂うやな。そこのトゲトゲ頭。相変わらずマナーがなっていないですね。トゲトゲ頭は失礼やな。弟と共に罪を償います。しかるべき場所に案内しなさい。どこ？警察？反省してるなら、なぜ上から目線なんですかね。やれやれ。ホタテ、君がチャンピオンになった理由が分かった気がしますね。ただもう呼ばないでくださいよ。呼ぶようなことがなかったらいいな、みたいな。まあ、そういう感じよね。あ、ここでリーグカードくれる？君から会いたいってことはトラブルってことでしょうから。ありがとう。ソニー博士、君はクビです。許してくれとは言いません。それでも騙していて本当にごめんなさい。今更謝ったって遅いよ。最初は悲しかったけど、もう大丈夫です。あなたのおかげでいろいろ勉強になりましたし。あ、これ皮肉じゃないですよ。それでは博士、頑張ってくださいね。ネズさん一緒に行くん。あ、連れて行きよんか、叱るべき場所に。さてと、悪いことをした人はいなくなったし、あとはザシアンが無事ならいいんだけど。あ、お電話。だってスマホラトム、ホップだったりして。ああ、どうなってるの、ホップは。もしかしてめっちゃ懐いてるとかなんかな。あ、ホタテ、俺、今さ、は、落ち着けって。キャーン。聞こえたか？ザシアも一緒だ。ワンワンって感じなんかな。大丈夫？ザシアンが暴れて大変だけどなんとか。あ、まだ別にそういう、じゃれついてるわけではないね。ホタテの力も借りたい、来てくれ。いいか、まどろみの森の奥で待ってるからな。賑やかな声、遠くにいても相変わらずね。おおおお。ボールのザマゼンタ、ボックスにおるんやけどな。ホップとザシアンが待つ、まどろみの森へ行きましょう。これなんか連れて行ってあげた方がいいよね、さすがに。わぁ、瀕死になってる。うん、じゃ、ちょっとモルちゃんと入れ替えるか。今回活躍したモルちゃん、ちょっと、ゆっくり。休んでいいのよ。あれ？あれ、モルちゃんどこ行った？あれ？これ？あ、違うわ。普通に手元にいたわ。じゃあ、ポチ連れて行こう。じゃあ、まどろみの森の奥に行きましょうかね。はい。あ、送ってってくれるんや。ラッキー。じゃあ、送ってって。やったー。あー、かわいい。話してるん。よしよし、もう大丈夫だぞ。結構近いな、距離。危なない？ぐるー。お前なら自分を抑えられる。そういうなんか、心に呼びかける感じな。だってガラルを守った真の英雄なんだぞ。ふぅ。ワン！お、落ち着いたか？やった、すごいぞ。ボロボロになってるん。わあ、頑張ったんやな、ホップ。来てくれたのか？ザシアンなだめるのに夢中だったからな。はあ、伝説の英雄を生身で抑え込もうとするなんて、無茶すぎて呆れる。うるせえって。うるせえ言うてるかもしれん、ザシアンが。あ、嬉しそうなん。最初は本当大変だったからな。ああ、かわいいな、懐いてるんや。本当に？いいのか？ザシアン、なんて言ってるの？俺を認めるって、俺のポケモンになるって。わー、なんかポケモン使わずにやったか、すごいな。私もそういう心に訴えかける手段でやればよかったかな。
そう言ってる気がする。え、違うかったらどうする？コテンパンにやられるで。え、本当？やばすぎ。本当にいいんだな。じゃあ行くぞ。ワン。これ、近い近い。もうちょっと遠くからにしてあげて。あ、こいつモンスターボールで捕まえてやがる。私があんなにハイパーボールで苦労してたのに、結構でかいな。ちょっと一回だけ交換せへん、すぐ戻すけど、図鑑埋めよ。あんたたち、マジですごすぎだって。俺だってまだ信じられないけど。でもさ、おかげでなんか吹っ切れたぞ。私お願いがある。ビートの真似じゃないけどさ、俺ともう一度勝負してくれないか？すべてが始まったこの場所。まどろみの森で、いやもう勝負してもいいけどさ、出してくるんちゃうん、ザマデンタ。どうなんやろ。まあいいよって言うしかないよね。いきますか。ザマデンタ強さ見てみよう。格闘、なるほど。まあ行ってみるか。あ、準備は良くないです。一回セーブだけちょっとさして、その後戦いましょう。ラスボスはホップか。めっちゃ強くなってたらどうしよう。レベルごっつ上げてきてたり。あ、ホップのテーマバン、久しぶりやな。あ、早速バイウールからですね。ぴょんぴょん、かわいいでしょ。よっしゃやるぞ。ホタテ、手加減なんかするなよ。結構レベルは高いね。まあ、10万ボルトで。いいですね。セミタックル怖いな、ちょっと。このレベルのセミタックルは怖い。あ、静電気ナイス。わー、めっちゃ反動受けてるね。でもこれで10万ボルトで、とりあえずバイウールは、おー。そうか、そういうの使ってくるか。え、でもまあ、言うて、うん。もう一回やったら、いけるね。はい。オッケー。ねえ。あ、カビゴンか。え、ちょっと普通にさ、持っていっていい？格闘、鋼。え、でも格闘の技覚えてないんか。格闘の技この人だけでしょ？ちょっと心配やな。ピカテオで行くしかない。ん？目標だった兄貴がチャンピオンじゃなくなってさ、俺何を目指せばいいかわからなくなってたんだ。私を目指してよ。それは嫌？ピカチュウでできるだけ削っていく感じで行こう。多分次のターンでやられちゃうけど。オッケー、削ったよ。自信覚えてますか？嫌ですね。ティガミが効果抜群の技を覚えて、あ、覚え、あ、ケロケロちゃんで行くか。よし、まあ火炎放射でどれぐらい削れるかな。やけどとか負ってくれへんかな。全然全然やったな。やばいな。だってシャドーボールは効かへんやろ。効果なし。じゃあオーバーヒートもしちゃうか。いまいち。あ、残ってる？自信めっちゃ使うな。あ、ノロとこ。最後に体力を削ってまでもちょっと乗ろうとこ。これは
いいね、じわじわ削っていこう。どうしようかな、ダクマを出しといて、で今の間にちょっとピカテオとかを入れてさせよう。君はこの戦いにはついてこれない。バック、元気のかけらでピカテオ。ピカテオ、インテリオン出してくれるけど、ピカテオは絶対、出発させる必要があるからな。ヘビーボンバー、何してくんの？なんかようわからんかったけど、でもこれで、呪われているから、削られる。オッケー。で、これで、ああ、ちょいちょいレベルが上がってるね。いいですね。いよいよ。次誰出してくるの？ちょっとピカテオにかけるか。行っておいで、ピカテオ。ホタテもソニアも自分の道を進んでるだろ。俺だけ置いてかれてるみたいで焦ってたんだ。あ、バチン。この人電気ですよね。あ、穴掘ろう。ナイスやね、ピカチュウ。よし、効果抜群、穴を掘る。素晴らしい。で、アクアブレイク。今、アクアブレイクだったら耐えれるんだな。3! やばいな、これまた回復せなあかんな。一回とりあえずバチンに落とすだけ落としといてって感じよね。自己さ。でも半分ぐらいやね、再生するのって。これで、この地震が、地震じゃない、穴を掘るが、あー、ちょっと残ったか。くっそー。聞こえた。残しちゃったか。まあ、誰でもいいんやけど、誰でもいいから、なんか素早そうな人がいいな。素早さ99、82。68。あ、めっちゃ素早いやん。ピカチュウよりもしかして素早い。めっちゃ素早いやん。ちょっと奥の手として取っておきたいから、どうしようかな。ちょっと私結構押されてない？やばくない？まあ、どっちでもいいか。こんだけのヒッピーならやられるでしょう。オッケー。ナイスナイス。アーマーガー、アーマーガーか。うわー、デロデロちゃんいないな。あれ、なんで技に効果抜群とか出えへんのやろ。岩とかいけるんじゃなかったっけ？飛行持ってるから。ポリトン頑張ってきて。ホタテやネズさんとポケモンたちを助けてさ。俺も誰かの役に立てるって分かった。毎回このセリフはとりあえず入ってくるんだね。緊張感。あ、効果ありか。鋼とのあれで、あれなんかな。どっかのタイミングで、ピカテオとか蘇らせてあげたいな。どれぐらい効くかね。これ全然。全然やん。そんなに全然やったら、さすがにちょっと、まずデロデロちゃん蘇らせて、ドリルクチバシ。いいよ、ゴツゴツメット。ゴツゴツメットの方がダメージ食らってる説ない？そんなことない。で、ピカチュウを復活させて。あ、守る。あ、違うかったわ。あのね、技名がね、ちゃんと見えなくて、テレビの方がね、なんか、消音っていう表示を出してるんやけどね、テレビにね。それのせいで技名がはっきり見えんかった。ルーしか見えてなかった。何やったんやろ。ヒバリとかかな。まあ、そのおかげでちょっと回復のターンが取れますので、ドロドロちゃん回復させておいて、
ドリルくちばし。あ、これゴツゴツメットでダメージ受けるね。オッケー。いいよいいよいいよ。これピカテンも回復させてあげれるけど、先にトリトンちょっと回復させようかな。よしよしよし。ゴツゴツメットでダメージを与えていく作戦ね。で、回復の薬じゃなくてすごい傷薬をピカテンに。よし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 、だいぶ回復してきたんじゃない？よしよし。じゃあ、あとは、もう一回トリトンを回復の薬で。なんか、あれ、物理攻撃技以外持てへんのかな？いいよ、だいぶ削れてるよ。これで、さすがに、なんか水の波動とかちょっとやってみる？あ！またそんなことして。もう私とか、混乱してるんか。お、ナイス！イエーイ。だいたい、ゴツゴツメットやったね。次が、あ、インテレオン出た、インテレオン。よしよし、じゃあピカテオの出番だ。行っておいで。ピカチュウ。畜生やったな、でも楽しいぞ、ホタテ。今まで、4匹倒したんかな？バイユール、カビオン、バチユニ、アーマーガー。で、これが5匹目ね。痛い。ああ、残ってよかった。ナイスー。電気に水はよく効くね。あ、トリトンレベル上がるね。お、もうもうちゃんもレベル上がった。ナイスー。もう、レザシャン出してくるわけでしょ。とりあえず、最後の最後に出すか。決着をつけたいのにずっと、なんだ、そんな不思議な気分だ。今年もそう思うだろ。うん、にしとこう、ここは。お、なんだかくすぐったいけど嬉しいぞ。うーん、ちょっとなんかかわいそうやな。よし、泣いても笑っても最後だ。強い方やね。武闘の剣。まあ。あ、でも素早いんちゃう、向こう。効果は今一つ。ナイス。とりあえず最後に、ポチを出す感じにして、とりあえずデロデロちゃんとか出していってみよう。とりあえず少しでもダメージを与えておきたい。オーバーヒートでもいいでしょう。噛み砕く。ちょっとでもいいから残ってよ。ちょっとでいいのですよ、残るの。もうモンちゃん。じゃあなんかどれも今一つか。まあいいや、じゃあどれにキスしとこうかな。頼む、ちょっとでいいから耐えてくれ。あー、強えな。じゃあトリトン。大地の力効果抜群。そう、ゴツゴツネットでダメージ受けてくれるんじゃない。お、なんか下がったよ。防御が下がった。ナイス。特防も下がった。ゴツゴツネットでダメージを受けた。ナイス。じゃあこの方で戦うしかないね。
あと大体効果今一つやからもうこれするしかないやん。居住団5回しかできひんのか。もうやるしかないよね。やばいってやばいってやばいって、トリトン私どんどん防御とか下がってるよ。でトリトン出してで、元気のかけらをとりあえずこっちに使って、で、この攻撃でおそらくゴツゴツネットのダメージを受けると思うから、ナイスーナイスー、アリソンなん、あ、かわいい。お前がいて、兄貴がいてくれて俺は強くなるぞ、サンキュー。お金めっちゃ取っちゃったね。なんかごめん。さすが最強のチャンピオン、ホタテは強いよな。でも今までと違って負けてもすがすがしいぞ。ほんまに？こんな負け方でよかった？ホタテ、俺夢ができた。世界中の困っているポケモンを助けてあげられる。ポケモン博士になりたい。おー、すごい。みんなとスタジアム巡ってさ、ポケモンを助けていくうち、そう思えるようになったんだ。で、次回作はホップ博士が出てくるのかな？まだポケモンの知識とか経験が足りてないから、これから勉強していく。なんか、いいね、なんか。子供がさ、夢を持つ瞬間っていう感じでいいよね。こっから勉強していって。大体そういうもんやもんね、将来の夢を見つける感じって。わ、いいなぁ。そしていつかホタテやソニアが誇れる立派な博士になるぞ。頑張って！ホタテや兄貴とは違う道を進むけど、これからもライバルでいてくれよな。いいやぁ、なんかこう、ポケモンに携わってるね。夢でいいと思う、すごい。いや、負けないよ。私は私でちゃんと頑張るから。それでこそ俺のライバルだぞ。あーもうずるい。いや確かにこれは青春や。うるっときた、来ちゃったじゃん。そりゃ年取ると、そんな年上ちゃうやろ、言うほど。はぁ、なんですって？まだピチピチだし。ホップ、あんた、研究所で私の助手しない？確かになんか助手がね、なんかどっか行っちゃったことやし。本や資料もたくさんあるから、ポケモンの知識つけ放題。博士を目指すなら、私が勉強を見てあげるし。ちょうどいいやん。絶対やりたいぞ。でもいいのか？もちろん、女子さんいなくなって困ってるから、ふーんとこき使うわよ。そっちが本音かよ。でも、俺頑張るぞ。ホタテも応援してくれよな。あー、レアリーグカード。あ、君たちまだいたんですか？おーいおいおい、女子はどこ行ったんやろ。素晴らしい戦い、そしてフレッシュなやりとりでした。おいおいおい、痛く心を揺さぶられ。え、そっとシルディ、ネズさんに兄貴まで。どうしたのよあんたたち。おっと小娘よ、騒がずともよい。我々ホタテ様に会いにやってまいりました。こいつら直接謝りたいと聞かなくてですね。俺はお目付け役だ。一応ガラルの元王族だからな。院長の仕事の引き継ぎでタワーにこもっていたが、あ、そうなんや、お前らお手柄だったぜ。そういえば全然おらへんかったもんね。そうなんだよ。そいつらがダイマックスバーンってさ。我々そのことについては本当に後悔しております。ほんまに？なんか賠償金とかちゃんと払って。自分たちの保身のため、罪のないポケモンを傷つけ、多大な迷惑をおかけしました。
かし仏様はそんな傲慢な我々を助けてくださった。なんかそんなつもりじゃなかった気がするんやけど、まあいいか。ダイマックス級の器の大きさ、あなたこそ王にふさわしい。だから王様はダシアンとダムデントなんだってば。確かに私は王じゃなくていいな。いえ、王譲るならホタテ様以外ありえぬ。見れば見るほどセレブリティな佇まい。さて、変なのに懐かれちゃったな。おっと、時間ですか。名残惜しいですが、我々はそろそろおいとましますよ。芸人になったりんじゃないかな。迷惑をかけた方々への謝罪ツアーが待っているのでね。それではグッドバイ。はっはっはっは。怪しい人やな。ホップ、なんだよ兄貴。チャンピオンホタテとのポケモン勝負見てたぜ。本当に強くなったな。まあ、結構強かったよね。ギリギリやったもんね。思わずリザードンを出して参加するとこだったらやめなさい。ホップ、自分の進むべき道を見つけたんだな。兄貴として、いや、お前のライバルとして応援してるぜ。うん。いや、いいですね。あ、それはちょっと、相変わらずダサい気がするけど。へぇ、あのダンディが褒めるなんて、ホップの語彙力、足りてないけど。うるさいな。さーて、それじゃあ私たちも、お、誰が先に森を出るか競争だぜ。あ、勝手にやってくれる。いやいや、ほんまにマジで競争するんやったら。ジエンド。これでストーリーが本当に終わったっていう感じかな。ん？あ、戻ってきて。お、ガラル地方を冒険してもっとたくさんのポケモンを探して捕まえよう。シュートシティでバトルタワーやトーナメントが、あ、そうなんや。これで、ストーリーが完全に終わりましたね、本編が。はい。今回パートをね、一つにしてると思うんで、めちゃくちゃ長いと思いますが、まあ、切るのもなんなんで、ちょっと長いです。はい。ということで、本編が終了いたしました。しかし、まだまだダウンロードコンテンツのね、旅が続きますので、しばらくお付き合いよろしくお願いいたします。ということで、今回はこの辺りで終了したいと思います。ご視聴していただきありがとうございました。お疲れ様でしたー。